こんにちは。隙間のリリーです。ハワイ語のミニ講座2回目です。よろしくお願いします。今日は基本中の基本、ハワイ語の漢詞の話をしたいと思います。ハワイ語の漢詞には、漢詞というのは名詞につく、名詞の印と言ってもいいと思うんですけれど、定冠詞かけと不定冠詞へがあります。不定冠詞はこれへ一つしかないんですけれど、定冠詞は2つあります。使い分けは大まかには、けの方はけ、え、あ、おで始まる言葉にはけがつくという大まかなルールがあります。他は多くはかがつくんですけれど、で今日はこのどっちも不定冠詞も定冠詞も名詞につく。でその使い分けはどうなってるのかということを、理解する手がかりになりそうなお話をしたいと思っています。上の文章が不定冠詞で始まってますが、買うか会う。買うかっていうのはドクター、医者のハワイ語読みです。で、買うか会うっていうと、私は医者です。私の職業は医者です。説明文ですよね。で、同じく、私が先生ですという、私が医者ですという意味では同じような意味なんですけれど、この下の方、このおで始まっている方はワウケクム、このおっていうのが言葉を強調する役割があって、この会う、私におがついて私を強調している文章がこちらのワウケクムになります。私が強調されているというのはどういうことかというと、どなたか先生いらっしゃいませんか、お医者様いらっしゃいませんかとか言って急病人が出たりしたときに、はい、私です、私が先生です、私は医者です、医者は私ですと、そんなニュアンスですね。なのでこっちの私は医者ですというのとこっちはニュアンスが違う。でそれで気づかれたと思うんですけれど、こっちは定冠詞を使ってます。失礼しました。この私は医者ですの方は不定冠詞で、この違いが、どういうことなのかということなんですけれど、この私は医者です、いきなり私は医者ですとかってちょっと何って感じしませんか。例えばThis is a pen みたいな、これはペンですっていきなり言われたらびっくりするように、私は医者ですっていうこの言葉が意味を持つのは、これは何ですか、はい、これはペンですのように、あなたのご職業は何ですかという問いがあって初めて意味を持つのがこの買うか会うなんですね。買うか会うっていう言葉は、あなたの職業はご職業はっていう問いがあって初めて意味を持つ。どういうことかというと、問いですね。英語でハワイ語で何ですかと問う言葉がアハなんですけど、ヘアハっていうところ What とか How とか疑問文になるんです。問いですね。何ですかっていう問いに対して答えるのがヘで始まる文章なんです。でメレの中ではこの何ですかはなくて、というのが、メレっていうのは聞き手と、語り手との対話だと思うんですよね。聞き手は何を語ろうとしているのかなっ
という疑問の気持ちで持って歌を聴きますよね。それに対する答えが「へ」で始まる文章なので、メネの中でこの不定冠詞「へ」が出てきたら定冠詞か形ではなくて「へ」が登場したら、あ、ここに聞き手と語り手との対話があるなとぜひ感じていただきたいと思います。そうすることで見えてくる、歌の意味が見えてくるところもあるので、ぜひこの定冠詞と不定冠詞のどちらが使われているかっていうところには注目してメレを読んでいただきたいなと思います。2回目終わります。